今週もよろしくお願いします。違うね、今月もよろしくお願いしますだな。はい、FM の葉を聞きの皆さん、こんにちは。星瀬ギタリストジンことギタリストジンでございます。10月に入りました。10月6日火曜日、お昼1時を回りました。皆さんいかがお過ごしでしょうか。第76回目の放送でございますね。星瀬ギタリストジンの高音多湿音帯低気圧チャンネル、今日も元気よく生放送でお届けしてまいります。オープニングツイキャスの方、映像すみません、もうね何年もやってるのにね、映像のチェックをね、怠ってしまう、この気の緩み失礼。あ、なるほど、大丈夫です。ありがとうございます。ありがとうございます。ごめんね、あのツイキャスの皆さん失礼。今ね、そうそう、一回ちょっとね映像の画面を変えた後にね、配信再開するのを、忘れておりました。失礼いたしました。さてさて、改めて、今週も元気よくやってまいります。高音多湿音帯低気圧チャンネル、ツイキャス方今見えてますでしょうか。大丈夫かな。
カンパチさんありがとうございます。そして長谷川淳さんありがとうございます。さて、今週もね、この放送 FM 那覇の YouTube チャンネル、それから、ツイキャス、そしてスマホアプリのリスラジから全国どこからでもご視聴可能となっております。ですがしかし、そのオンエアするね各局が、リスラジとリスタじゃないねツイキャスとそれから YouTube の方にはオンエアできない各局が今週も、たくさんございますので、音楽を聴く瞬間だけでもね、ぜひリスラジに切り替えて聞いていただくか、もしくは、沖縄県内の方 78.0MHz に合わせて、ご視聴いただけると嬉しいなと思います。さてさて頑張りさんありがとうございます。どうぞ。熊がひどいのには変わりがないんだよ。変わりがないんだけど、まあちょうどねこの FM 長のこのなんだろう、ミキサーのあるこの席っていうのはね、光の当たり具合が一応ね、かなり良いので、僕の、長年のクマも吹き飛ばしてくれるぐらいの、光の強さなんでね、サングラスは外しました。はい、大丈夫でしょう。これ以上画面には近寄る、カメラには近寄らないんでね、皆さんのなんだろう、こう目をね汚すことにはならないと思うよさあ、今週もお届けしてまいりますが、そうだね、前半戦は、その週末に行われました生間明バンドの、配信ライブのちょっとお話なんかしながらね、楽曲をお届けしていきたいなと思っております。はい、そして後半はちょっとね懐かしい、また音楽に、出会ってしまい、これもねちょっと皆さんにお届けしてまいろうかなと思っておりますので、どうか56分間ね1時56分まで最後までお時間ある方お付き合い願いたいと思います。さてそうだね、今日えらくね涼しいんですよ沖縄。うん、多分どうだろうね、気温的にはそうでもないのかな、昼時。そうだね、気温的にはそうでもない。気温はね言わないんですけども、はい湿度はなかなかいい感じなんですよ今夜もっていうか今夜はもっといいだろうね。夜は今涼しいからね、気温も落ちて、はい、ということで、早めに行っておきたいと思います。今日の湿度ね行きたいと思いますよ。さて参ります。10月6日火曜日、今日の湿度は 55%。ちょっと声がハスキーでね、裏声も裏声にならなかったね今な。すっげえガラガラ、あんなに寝たのに、寝すぎたんでしょうか私。まあ、大丈夫ですか。あ、そうそう 55% でね、非常に涼しいと思います。ですがやっぱりちょっと日中はね天気がいいと太陽の、ね、熱がすごいのでね、皆さん気をつけてお出かけくださいよ。さてさて行きましょう。その10月の、何日だっけ、10月3日ね、3日の土曜日に、生間明さんの、無観客配信ライブ行われました。今年初だね生間さんのライブ。そう、今年初で、しかも大体本当はね今の時期何本かお祭りのステージを、踏んで、それからこの時期にワンマンライブをね生間さんやるんだけど、まあライブハウスでのね、ライブが今年は一発目になりましたということで、でも見てくれた方にはお分かりいただけ
ったと思うんだけど、非常に、クオリティの高いライブとなりました。っていうのもそのライブハウスでのね、体感上のサウンドはもちろんなんだけど、いわゆるその、YouTube とかにね配信として、ね、こう流れていく、なんていうのかな、音、そしてそのちょっとねあの音響さんと、こだわったのは、みんなでこだわったのはそのリアルなねこうライブハウスで聴いてるような空気もこう混ぜつつという、ところにこだわりながらね、前日会場リハさせてもらって、本番に挑んだというわけでございますけども、すごい僕らもそうだね、次の日かな、日曜日にみんなが見たねその配信の動画を、チェックがてら見させていただきましたけど、何の問題もなくね非常に素晴らしい、ミックスと、アンサンブルだったと思っております。はい、でこの、10月3日にやった生間明バンドの配信ライブね、10月の9日まで、9日っていつだろう、7、8、9、金曜日まで、今週の金曜日の23時59分まで、チケットが購入可能となっております。でそのチケットを買うと、いわゆる、10月10日までねこのライブの映像がアーカイブとして、残っているので、それを何回でも見ることが可能です。もちろんライブに合わせてね、ライブ当日に合わせて買ってくれた方も、同じです。10月10日までは楽しめます。はい、なので、まだまだねチケットバンバン売っておりますよ。はい、制限なしでね売ってますのでぜひチェックしてください。とで、ね、ありがたいことにねこの日そう僕は初体験があったわけよ。そのなんていうのかな、衣装をねいただいたんだけど、かりゆしウェアっつーの、かりゆしウェアなんだけどね、ポロユシっていうらしくて、ポロシャツみたいなってことなのかな。普通のかりゆしウェアっぽいんだけど、もうちょっとおしゃれな感じ、デザインもなんかすごく個人的にはいい感じでしたけど、それいただいてですね、当日衣装に悩むこともなく、楽しくできました。はい、で久しぶりにそのアコースティックと、ね、エレキと両方、プレイしたっていうのもあって、モチベーションもね非常に高く、で終わった後にね、見てもらったらっていうか、生間明バンドのライブをね何回か見てる方で、特にお祭りでね見てる方にはねこう、ちょっと伝えておきたいっていうのがあるんだけど、そのお祭りでライブするとね、すごい目の前にいっぱいお客さんがいるでしょ、何千人とかっていう単位でね。でその一生懸命こう練習したものを、例えばね、大体3、4時間のリハーサルをこう2回とか3回とか、やって、でそれから30分、40分の、お祭りのステージに上がるっていうことになるんだけど、やっぱりそのそれだけこう僕ら自身もね、演奏する僕ら自身もこう期待を高めたそのライブに向けてね、ワクワクとドキドキとね、こう夢と希望を持ってステージに上がるわけじゃない。だからそこでテンションが上がってて、でもちろん冷静に演奏するし始めるんだけど、時にねお客さんがえらく盛り上がって、なんて言うんだろう、お客さんに乗せられてしまうことが時にある。でそうするといい方向にもねこう
ベクトルが向くんだけど、なんて言うんだろうな、例えばだけど楽器の鳴り方として、このぐらいの力で、ね、例えば 70% で、こうコードストロークした方が、アコースティックギターがすごいいい音で鳴るところをやっぱ上げられちゃってね、80、90、100で 100% 超えたっていうパワーで弾いてしまう時がね、あるんです。でも瞬間的にそういうのはもちろんライブだから当たり前なんだけど、こう後半に行くにつれてね、そういうプレイがすごく多くなって、結果あまり、冷静に見た時に良くない演奏になるっていうパターンが、これは個人的な話よ。その大きく見た時には大成功のうちに入ってるとしても、個人的には反省点になったりとかすることがたまにあるというわけでございます。で、今回はそれが、まあ、目の前にお客さんがいない分、もちろんスタッフとかはいますけど、でスタッフさんがね、一応こう曲が終わるたびに拍手をくれるわけですよ。でそれで多少なりのね、目の前に誰もいないというか、人がいてくれてるっていうモチベーションは保ちつつ、でも、いわゆるこのお客さんに乗せられてっていう感情面では抑えられてるので、半分レコーディング半分ライブみたいな感覚だったよねっていうのが、まあライブ終了後にね、バンドメンバーとの話し合いになったんですけど、でもそれが良かったのか、すごく、1時間ちょっとね、いいテンションでこう演奏できたっていうのがあります。そう、こういうのをやっぱ自分の中で大事にしていかないといけないなって改めてこう思った、瞬間でございました。はい、なのでね、ぜひ皆さんにね、今からでも遅くはありません、アウトプットのねホームページからまだ行けますのでね、生間明の10月3日のライブ告知のところからね、チケットをね2500円ですから、購入していただいて、その僕が今言ったようなね感じ、まあ、もしくは人によってはね、なんでもっともっとこうぶっちゃけてもこう弾けてもいいんじゃねえかっていう人もいると思いますけれども、まあまあまあ、まずは見てからのお楽しみだな、サウンドがまず素晴らしいからね、ぜひ聴いてもらいたいなと、思います、はい、ということでちょっとね一曲生間さんのね曲、まあもう生間明という名前はですね、この曲で沖縄に広まったと、思っておりますので、お届けしてまいろうかなと思います。さてということで、生間さんね、7月1日に、こちら新しくねまた、パッケージングしてダイナミック琉球、再度リリースいたしましたけども、そのアルバムからねダイナミック琉球をお届けしたいなと思います。はい、ということで聞いてください。それでは生間明でダイナミック琉球。
お届けしておりますのはエクマーキラテダイナミック琉球でございます。本当に多くの方がねカバーされています。だいぶ前からねされてますけども結構エクマさんのねダイナミック琉球を、聞いたことがないという方も実はまだまだね多い。なので、僕はねぜひ聞いてほしいと思います。特に最近はね女性アーティストの方がたくさんここ 2,3 年ぐらいかなカバーされていることが多いので、ぜひね男性バージョンも、聞いていただけたらなと思って思います。ということで生駒明でダイナミック力でございました。はい、ということで、中盤戦ですけどもちょっとねメッセージ、先週かな先々週ちょっとね読めなかった、メッセージがございますのでちょっとお届けしたいと思います。さてさて宮本さんからありがとうございます。これそうだね9月26日ありがとうございます。帰る場所いい曲ですねということでした。9月20日のね、ミュージックインターセクション僕がねちょこちょこ、演奏でお世話になっています。ウェブアイランドのねメンバーとあとそれから、島唄ライブ、ティーダそれから、ユイカのねメンバーそしてウモパナの2人とね一緒にやったHY の、帰る場所という曲ですね。すごいいい曲だよね。で YouTube のやつ見てくれたのかなもしかしたら。ありがとうございます。もしそうだったらね、もし、まだであればぜひね沖縄ギタリストジンのチャンネルにその時のライブのね模様が、上がってますのでぜひ、チェックしてください。はい、いいライブになっております。エンディングのねもう僕の独壇場のねギターソロがロングギターソロが載ってますから久しぶりにエレキだったからねめちゃくちゃ楽しかったんですよ。はい、さてもう一通かな、そう宮本さんね宮本さんからもう一通あります。来週ヤンバラさんご出演ですかね楽しみにしております。そうですねはいそれもお知らせするところでしたね。セッションがあるならツインギターならをやるかなんか来週77回目でこうラッキーセブンですからないいかもね。ねえマイスターあなるほど、キーボードが入って流星好きになった曲です。おジンさんのギター伴奏ならもう一回びっくりできそうです。なるほど宮本さんありがとうございますね。一応ヤンバラはね来週の、10月13日、出演予定でございますので彼がねちゃんと東京から沖縄に帰ってこれたらのね話ですけど、まあ、予定はしてますので、ね、出演できるならなんか遊ぼうか2人でね、ありがとうございます宮本さん。さて、お頑張ってさんねそうコインありがとうございます。はいおかげで、そのままツイキャス延長できますね。モリーありがとうございます。久々に生駒さんバージョン最近は川端明さんバージョンあなるほどそうね川端明バージョンは男気あふれるみたいな、バージョンだからね。そうだそのほら俺は生駒明さんバージョンももちろん長いんですけどね去年の、夏に、川端明さんが元コブラツイスターズのねボーカルの川端明さんがダイナミック琉球をカバーで出してでそのツアーもね一緒に回らせてもらったんですけどそのバージョンのインパクトもなかなか強くて生駒さんのステージで川端明バージョンを弾きそうになってしまうみたいなことは、ちょこちょこあります。ちょっとだけ違うんだよねちょっとだけ違うっていうかまあ違う風に引き分けるけどもその、特にね歌がこう始まってイントロに入る前のところにね、まあ、川端さんのバージョンは違うアクセントがあるわけですよ。そっちは思わず弾いてしまいそうになってしまうというね、
ギリギリまでこあの心の中ですごい冷静に、あ違うバージョンだ違うバージョンだ違うバージョンだって言い聞かせながらこう大体やるんですけど、まあ、でもあの川端さんの、ダイナミック琉球をプロデュースしたのも、まあ、生駒さんですからね、ぜひどちらも、聞いていただきたいなと、思います。はい、でもあのそうだな、川端さんバージョンはそのね、まあもう今リリースになったから、言うけど、ダイナミック琉球をカバーすることになったんだっていう時にあの すぐね川端さんが連絡くれて、でまあいろいろ話したんだけど、どうやるんですかっていう話をね実はあのしてた。でまあ一緒に相談というかね、でまあ川端さんの方でねいろいろこういう感じはどうでしょう、こうしようああしよう、多分生駒さんからもいろいろ提案があったと思うんだけど、川端さんの方でもアレンジできるようにね、その、ダイナミック琉球のコード進行を川端さんに教えたりとかで、こういうバージョンどうだろうかねとかっていう話はちょっとだけ しましたね。そういえばそう、でもあの時はねまだまだあの誰にも言えない、段階だったので、そう川端さんも久しぶりですな、会いたいな、元気かな、世論にもね今年も行きたかったけど行けないかもねこの流れだとな、まあ残念でございますけども、でもあのね、またリモートでも何かねちょっと早々に考えようかな川端さんは、あの今いろいろ川端さんはコブラツイスターズの、音源とかが、確かサブスクとかそれから各配信サイトで、ダウンロード購入、できるようになったみたいで、過去の作品がね全部、ぜひこれを機にね、昔の川端明聞いてみてはいかがかなと思いますさて、そうだな、後半戦はその僕がね久しぶりに感じてる、ロックナンバーちょっとお届けしようと思うんですけど、実はね最近これちょっと話したいから話していい？ねこっそりですけど、あれなんですよ、そのツイッターでね、別アカを作ってゲームアカウントっていうのかな、そう、ゲームのことしかつぶやかないアカウントをね作ってね、ちょこっと初めて見たのよ、その、ツイッターでね。で、まあ若干こう初心者を装ってですなやってるんだけど、なんかねゲームの世界ってやっぱすごいよね、いいねの数がねすごいんですよ。僕は大したことを別にアップしてないのよ、アップしてないんだけど、例えばねちょっとゲームのプレイ動画もうたった数十秒のやつとか、ですけど、それをさちょっとアップしてみたりとかさ、で様子を伺ってこう見てるじゃない、そしたらすんごいいいねくるの。ゲームってすごいな、なんかおいこのいいね俺のあのメインアカウントにも来いみたいな感じだけどね、なんかいやだやっぱゲーム、それからゲームミュージックとかねやっぱりすごくこう根強く人気で、例えば いろんなね演奏動画でもゲーム音楽が結構バズったりとかするらしいですけどね、じんちゃんもゲーム音楽なんかやってみたいな話もありますけども、なるほどねっていう、感想でございました。はい、ちなみにその、ゲームアカウントはね、言いませんけどここでは僕の、地味な楽しみでね、やるんで言いませんけども、まあ来年ぐらいね来年ぐらい言うかもしれません。ちなみにまあいや違うな、何のゲームを僕がやってると言うと、すぐそれでね探して見つかったら恥ずかしいんでね、やめておきます。はい
はい、まあ、またねゲーム話ができるときにまたこれねちょっと話しようかなと思いますけども、で最後にあの、いくまさん話でちょっとね、この間のライブの後にちゃんと、打ち上げをね実はしたんです。打ち上げをね、近くの居酒屋さんで、こっそり打ち上げをしたんですけども、久しぶりに、まあ、生間明バンドっていうのは基本的にやっぱりお祭りの出演が非常に多いので、なかなかね、みんなこう車で来てるっていうのもあって、いいタイミングでみんなでこうライブが終わったその時の、その、熱い気持ちとかね情熱とか、そういうのを話し合う、時間ってなかなか持てなかったんですけど、今回は多分本当に数年ぶりじゃないかなっていうぐらい、持てました。で、まあ、メンバー全員ではないけども、生間さんを含め、それからキーボードのね、池田明穂、それから、太陽風オーケストラのキーボードのね、ヤッシーさんとか、コーラスやってた、ヨッシーね、あと PA の、田里さんね、などなど、一緒にお話しすることができましたけども、その時にね生間さんがそのライブ中に、ジンが最近 YouTuber になってるっていう話で僕を紹介したんだけど、全然 YouTuber でもなんでもないんだけど、ただねこうプレイ動画をギターの演奏動画をアップしてるだけでね、なんですけど、その生間さんがね僕のアカウントをこう登録しましたと、生間明さんが登録しましたっていう、通知が来たっていう、まあ、話をもしかしたら前にしたかもしれないんだけど、なんか親にこっそひそひそと何かやってることをね親に見られた気分ですんげえ恥ずかしかったんですよっていう話をして、みんなで大爆笑してたんですけどね、ジンがなんかいつの間にあんなにたくさんの曲コピーしてるんだ君はみたいな、話とかねいろんな話でわーっと盛り上がったんですけども、よければね、沖縄ギタリストジンチャンネルも皆さん、地道にこう動画をアップしてますので、チェックしていただければなと思います。で、もちろんこんな曲弾いてみてください、あの曲弾いてみてくださいっていう曲があればね、ぜひその、動画のコメントなり、もしくはラジオでねツイキャスでね僕に言うなり、してくれればね、そういう動画アップしていきたいなと思っております。よろしくお願いします。さて、カンパチさんありがとう。母ちゃんがゲームなんてってスタンスが多いじゃん。だから外に求めるのかな。なるほどね。あれかもしれない。うん。僕もね、親に隠れて、こう、やってた口ですからね。こう、布団をね、かぶってね。あと、テレビの明かりをこう、囲ってやったりとかしてたからね。そう、ロールプレイングゲームが好きなんだけど、ロープレイやるとそうなっちゃうよね。そのやればやるほど物語は進んでいくじゃない。そう、やりすぎ注意だよね、はい、さてということで、後半戦のね、今週の気になるね高音多湿な、音楽ということで、本当に久々に、あーって思いました。和楽器バンドとねコラボの動画をこう見つけてしまってね、これは久しぶり懐かしいと。もう僕らが20代前半じゃないかな、多分21、23、そのあたりだから20年前ぐらい、約20年前ぐらいのね、デビューだと思いますけども、久々に、このミクスチャーロック、ヘビーロックというかね聞いてみましょう。エヴァネッセンスから、Bring Me to Life 聞いてください。
はい、お届けしましたのはエヴァネッセンスで Bring Me To Life でございました。懐かしい、まあまあ僕の世代は懐かしいと思うはず、エイミー・リーね、この間ね、その和楽器バンドが、その伴奏して、で、ボーカルの方とね、エイミー・リーと、半々で、歌うっていう動画を見つけてしまってね、うわ懐かしいだ、これは久々に聴こうと思ってね、まあ、今回ちょっとセレクトしましたけども、あ、でもコピーしたとかはない。でもこの時期ってこういう、いわゆる例えば何て言うんだろうな、まあギターソロがないで、どっちかというとこうコードワークで、作られてる楽曲、それから、重低音のね、まあ、7弦ギターとか、ロービーが出てる、楽曲がすごい多かったっていうのがあって、めちゃくちゃ懐かしいなと思いました。でそういう中でもね、しっかりメロディーがメロディアスね、メロディアスであり、楽曲の構成が、素晴らしいっていう意味では、やっぱりエヴァネッセンスはこの時期は、ズバ抜けてたと思います。確かセカンドアルバムぐらいまでは、うまくいってたんじゃないかな、うん。バンドメンバーはまあ変われどね、やっぱエイミー・リーが、ボーカルがね健在なので、今でもね、確か今年なんか動いてるんじゃないかな、なんかそういう活動をどっかで見たんだけどね、なんか2020年に作品リリースに向けてっていうね、記事をどっかで読んだんですけども、これちょっとまた改めて、調べてね、この番組内でお知らせできたらなと思っております。でもう一曲ちょっとね聞いてもらおうか、いけるかな、Going Under という曲ね、これもこのアルバムでは多分欠かせない一曲なんだ、少しですけどねお届けします。それでは聞いてください、エヴァネッセンスから、Going Under。
お届けしておりますのは、先ほどとね、Bring Me To Life と同じ、バネセスファーストアルバム、Fallen からお届けしております Going Under でございます。この曲はギターソロあったな、うん、あのこういう、まあ、パワーコードって言ってね、まあ、2本でもいいんだけど、なんていうのかな、ギターで言うとね、左手2本もしくは3本ぐらいで、弾けるね、そのコードがあってね、パワーコードっていう、もうほとんどそれでいけちゃうような、時代だったね、楽曲のその構成がね。あとはこういうリズムが刻めれば OK だ。ただその楽器のやり始めに例えば、モンパチだったりとかがこうすごく、バンド業界に功績を残したのはそのいわゆるパンクフレーズだったりね、ああいう、ジャカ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 と感情のままにこうかき鳴らすね、ああいうプレイスタイルで、本当にあの楽器を始めて1ヶ月も経たない子たちが曲を書いてね、まあそれはまだまだおぼつかないけども、ステージに上がって自分たちの曲を歌ったりとか、ああいう感じのどっちかというとこのジャンルはあのそのジャンル違いのね、ヘビメタバージョンみたいな。本当のヘビーメタルっていうのは結構まあまあ右手がえらいことになってるのでね、ズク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 の16分音符がたくさんあるから、初心者にはまず無理なんだけど、こういうヘビーロックとかっていうのは割とね、いけちゃって、結構沖縄でもこの当時たくさん流行っておりました。そう、さてさて、もう一つね、久しぶりの、バンド、少し前にですね、まあ、天国へ、旅立ってしまいました、チェスター・ベニントンのいた、リンキンパークからお届けしたいと思います。これも僕が21、23、あのあたりだったと思うな、懐かしいと思います。皆さんぜひ聴いてください。ペーパーカット。
お届けしましたのリンキンパークからペーパーカットでございました。そうだね、まあちょっとこの時期にチェスター・ベニントンで取り上げるのはどうかってちょっと思ったんだけど、でもね、本当に、なんていうかな、こうスクリームをね、うわーっていう、声、スクリームと、それからこうエモーショナルなね、メロディーを歌うって、この、両立、一人のボーカリストが、大体ね、こうそういうのって2人に分けたりすると思うんだけど、ちょっとね、例えを一緒にしたらまずいかもしれないけど、マキシマム・ザ・ホルモンで言えばマキシマム・ザ・リョウ君がやってるのと、大助班がやってるのを一緒に一人の人がやってるってことね。そうこれまあでも例えは合ってると思うよ。なんだけど、正直、こういうサウンドの、ボーカリストのね、走りというか、特にこう時代的に考えると、よくこの番組でもかけてるね、スキッドローのセバスチャン・バックぐらいから始まってるんじゃないかって思うのね。で、でもその後ね、こういう、ミクスチャー、ロックというか、こうなんかラップメタル、そういう時代の子たちにはやっぱこのチェスター・ベニントンっていうのはもうパイオニアだと思うんだな。本当にすごい、このレコードの中でやってること本当にライブでやっちゃうからね、一人で、とんでもないボーカル力だと思うよ、あれは。そうだから、すごい惜しい人をね、亡くしたなと、本当に思うんだけども、ぜひね、リンキンパーク、もちろんこの、今ね、後ろでかかってるインディーエンドという曲も素晴らしいですけども、このファーストアルバムだけじゃなくてね、その後に、リリースしていた作品も本当にたくさん、素晴らしい曲があるので、リンキンパーク久しぶりって思った方はぜひ、改めてチェックして、ヘビーローテーションしてみてください。はい、改めてね、いいバンドだなと思います。で、バンド自体はなくなったわけじゃないと思うし、まだまだ続いていくんだと思うんですけども、またね、素敵なボーカリストと、表現者とね、このリンキンパークが出会えるようにね、願っております、僕も。はい、さあ、番組ももう終盤となります。星継ぎたり素人の高温多湿温帯低気圧ジャーナル、今週も原曲お届けいたしました。そして、今週はどっちかというとあれだったな、ヘビーロックでメタルかな、メタルミクスチャーロック、そう、今ね、ツイキャスからモーリーがね、レイジーアゲンストザマシーン、そう、懐かしい。レイジーは確か今年なんかね、動きを出すっていう話だけど、大統領選あたりでかな、アメリカの何かね、動きを出すという、感じだったけども、ちょっとどうなるか分かりませんけどな。レイジーはね、ちょっとね、個人的にはレイジもほらラップスタイルでしょ。で、政治色がね本当に強いから、僕はね3曲が限界だったかな、聞くのは。もう基本的に心の叫びっていうのはね、何分もなかなか聞いてられないんだな、心が苦しくなってね。なので僕はいつもこういう時にみんなに言うけども、ポップスの大事さっていうのはそこだと思うね。そう、人のちょうどいい癒しになるっていうね。そう、やっぱりロック、それからヘビーメタル、ミクスチャーロック、ラップでもね、人の心にこう訴えようとする、特にそういう働きが強い、メッセージ性が強いジャンルだと思うから、苦しくなったらね、ポップスを聴く、またはクラシックを聴くとかね、ジャズを聴くとかね、そういう感じだと思います。
でもレイジね、その今年、活動再開するっていうことを聞いて、久々に、アルバム聴いたりとかしましたけども、やっぱかっこいいよね。なんといってもあのグルーヴがたまらないよね。なので、ちゃんとね彼らが、今年活動動きを見せてくれることをね願っております。はい、ということで、今週も原曲をお届けしました、来週ね、やんばら宮城来てくれることを願いながら、皆さんも楽しみにしていてください。それではまた来週の火曜日お昼1時にこの時間お会いしましょう。それでは皆さん来週までお元気で、バイバイ。ありがとうございました。アフタートーク、モリーありがとうございました。カンパチーさんありがとうございました。リップドール2525さんありがとうございました。なんかね、おすすめ音楽とかでもあったらツイキャスでいつもなんかコメントください。そっからね、また僕の弾いてみた動画のこのレパートリーに加わるかもしれないからということで、来週は多分ヤンバラ来ますのでね、ぜひぜひヤンバラにたくさん絡んであげてください。はい、東京お土産話もねみんなで聞こうね。はい、ということでまた来週、バイバーイ。